げてしまったアンテナを取りました。ここにあるここにある 8mm のボルトネジを外してアンテナカップラードレーンを入れるだけです。でここのゴムパッキンをダメにしないようにしてスイッチオンします。おお、こんなんでも嬉しいですね。しっかり治りました。センサー中にエンジンをかけるのはやめましょう。